そんなことしてなかった。ちゃんと見てたわ。あなた堂々とするセミナーに影響を受けすぎてるみたいね。悪い？新しい私に昔のドアマットに戻れっていうの？昔のフラッターシャイはもう消えたわ。新しいフラッターシャイに昔のフラッターシャイ。親切なフラッターシャイはどうしたの？あのフラッターシャイに戻って。いや、泣き虫のフラッターシャイ、弱虫のフラッターシャイ、頼まれたら嫌って言えないフラッターシャイなんてもう真っ平よ。フラッターシャイがそんなにたくさん、もうついていけない。あなたのおつむにはちょっと難しすぎたようね、ピンキーパイ。ねえ、いい加減にしなさいよ。人をバカにするのはもうやめてちょうだい。どうして？あなただってバカなところがあるわよね。ダッサいファッションに夢中になってさ。ちょっとやめなよ、ラリティの夢をバカにしないで。あら、あんたの夢は何？バースデーケーキ？パーティーの帽子？信じらんない。ポニービル一ちっぽけなポニー2人が新しいフラッターシャイに向かって偉そうにお説教するなんて、あんたたちがやってることなんてくだらなすぎて誰も見向きもしないわ。